小島 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで8割超え8割超えありがとうございます。
はい
セブンホール。タイムアウト。静岡柔道タイムアウト。さあ、この進行だ。皆さん一緒に戦いましょう。待ち合わせだと。さあ、手拍子でエールを送りましょう。さあ、奮発を。
17.
タイムアウト。違いますこれさあ行きましょう。一本集中。勝負。ナインセブンタイムアウト田中さあここでタイムアウト。さあ乗っていきますよ皆さん。静岡 J の松安と乗っていきますよ。手拍子いきましょナインエイ
さあここで小島 K リーグ2025-2026シーズン静岡 J のパートナー CM ご覧いただきましょう。私はこれからの日本を作る。大げさに聞こえるかもしれませんが、私の仕事は建設の未来を変えていく。全国の建設でも